大工町過ぎて、もう宿無視でね、あの満州寺さん過ぎて、さらに金山の方へ向こうとりますが、この石垣が行ったこと、どっち見てもあるわけで、いかにも昔、その昔はなんかこの辺も鉱山の関係の住宅がいっぺこと建っとったんだろうなっちゅう感じがしますけども、はい、先にまた海を焼き、茶色い赤茶色い道しるべつんだか見えてきましたが、これは夏だ正右衛門町っちゅうんだか、これこんな感じで掘っとりますか、金掘っとる人が絵が描いてある正右衛門町というところらしいですわ。町の名前はあるけども建物はもうないという感じです。